こんにちは、粟田洋介です。今日はこのキャンバスにアクリル絵の具で絵を描いていこうと思います。絵を描こうと思うんだけど、描きたいものがあるってほど心にゆとりがなくて、そんな気分の時は例えば散歩へ行くとか、足取りはゆっくり、そして花を見たら足を止め、そうすると心にゆとりが生まれるんでしょうけど、散歩をしている時間で絵を描く時間がなくなってしまう。そうしたら心のゆとりのないまま絵を描くしかないですよね。いつも早足、いつもと変わらないつまらない風景、見るものすべて同じに見える、それどころか下を向いて歩いている、お花を見たとしてもそれがどうしたのって感じで、お花どころか雑草しか生えていない、雑草の美しさに気づくほどの心のゆとりがあるといいのですが、人が一生懸命作った建造物、ささやかな自然の恵み、人が暮らす街、そういったものをつまらない風景だと思う私の心の方がよっぽどつまらないということです。で、今日の散歩で私はマンホールを見たんですけど、丸かったです。なんて心貧しい感想だろうって感じですが、丸いものなんて家の中にもこうやってあるし、だから描くものを探しに散歩なんかしなくたっていいんです。丸い円から何を描くっていうわけじゃないんだけど、この抽象的な感じ、色を重ねていって何色にしようとか、あとはそのバランスを考えたり、楽しく絵を描き始めています。抽象画として仕上げるんじゃなくて、いつものようにこれをバックグラウンドにして絵を描いていこうと思います。はみ出した絵の具でキャンバスの周りに色を塗っていきます。抽象的な形ができているので、その形を見て何に見えるかって感じで、もうすでにちょっとビジョンが出来上がってきました。でも描いているうちにまたイメージが変わってくるんじゃないかと思います。なんかキャンバスを縦にしても横にしても、なんかいつものパターンが思いついちゃったので、なんかちょっといつも描かないような絵を描いてみたいなと思って、なんかちょっと人の顔を描いてたんですけど、どういう風に描こうかなってちょっと最初迷いながら、だんだん描いてるうちによしこうしようっていうのが見えてきて、したらどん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 イメージが出てきました。最初にお散歩の話をしたんですけど、私は何かを見て描くっていうよりも、何かを見てインスピレーションになることはあるんですけど、そこから描き始めることによってどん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 イメージが出てくるって感じだし、何の絵を描くかというよりも、どういう風に描くかっていうことの方が私は重要視しているので、絵を描くための題材を集めてみたいなことは全然最近してないんですけど、何かしらの情報っていうのは、外側からのインプットっていうのは、絵を描くアウトプットすることに必要なんじゃないかなと思います。
こんな感じになりましたが、こういうイメージも私は結構好きで、私はふざけるのが好きなんですけど、なんかちょっとふざけてていいなと思います。ちょっとここに明るい色を足していったらどうなるかなと思って、ちょっと明るい色を足していこうと思います。こんな感じの絵が完成しました。タイトルは握手契約です。なんかクラシックな感じがするんですけど、最近の私にない感じが出ていて、できたらこんな感じの雰囲気の絵のシリーズみたいのを何枚か描いてみたくなりました。私は今日特に心の余裕がないとかじゃなかったんですけど、心に余裕がない時でも絵を描き始めちゃうと、なんかいろいろ想像したりして気持ちにゆとりが出てくるような気がするんですよね。確かにゆっくり歩いて見られたものを立ち止まって改めてその良さを発見するみたいな、道に咲く小さな花を見たり、鳥の声に耳を澄ませたり、そういうことも素晴らしいし、やっていきたいなと思うんですけど、絵を描くための心のゆとりを作るために、なんか別のことをやってゆとりを持ってから絵を描くっていうのもいい方法だと思うんですけど、私は絵を描いているとなんかだんだん気持ちが変わってきて、描けば描くほどアイデアも出てくるし、ただ絵を描くだけで心のゆとりができてくるんじゃないかと思います。というわけで今回の動画は以上です。この動画が良かったと思った方はグッドボタン、それからチャンネル登録などいただけるとありがたいです。最後までご覧いただきありがとうございます。また次回お目にかかりましょう。さようなら。